はい、それでは始めたいと思います。こんにちは、バル研究所からやってまいりました舞と申します。本日はつながる路線図リフレットを使用した全国路線図というものをご紹介いたします。私はコンテンツ開発部というところで、本日ご紹介いたします路線図を作成しております。ちなみにですが、この表紙のキャラクターは弊社キャラクターの町並みくんと申します。スライドのところどころで出てきますが、本日は町並みくんともどもよろしくお願いいたします。それでは始めたいと思います。本日のアジェンダです。弊社紹介と、サービスの紹介、あとサンプルとデモ、まとめ告知等をさせていただきたいと思います。まず弊社紹介をさせていただきたい。弊社はバル研究所と申しまして、ご存知の方もいらっしゃるかとは思いますが、エキスパートという、鉄道バスの経路検索を提供している会社です。 iOS、Android、Windows などの各種プラットフォームで提供させていただいておりまして、代わり種では OurUnity などもございます。また AWS のユーザー会であります JAWS-UG の中央線支部にも参加しております。サービスのご紹介をさせていただきます。まず現在の路線図があるのですが、今ご覧いただいているものが現在の路線図になります。この路線図自体はさまざまなプラットフォームプロダクトに入っております。ただ時代のニーズとともに、時代とともにニーズが上がってきた点が2点ございます。1つは全国を俯瞰する路線図が欲しいということで、現在の路線図は地域ごとに1枚絵で描かれているため、全体を俯瞰するのが難しく、関東近郊とか関西大阪近郊とか、そのような路線図しか提供していない状況になっておりまして、で2番目として表現手段としての路線図が欲しい。で経路検索時に機選択の入力補助には使用できるが、他の用途では使用ができないなどの問題が上がってきました。そこで変更をです。こういったニーズに応えるべくリーフレット JS を使用して新しい路線図を作りました。コンセプトは見て楽しい、作って楽しい路線図を目指しました。新しい路線図のポイントとしては2点あります。1、全国を俯瞰する路線図。全国すべての鉄道路線をシームレスに見渡すことができる路線図。そして2番目ですが、プログラマブルであること。ウェブサイト、スマホなどの各種アプリケーションとの連携を容易に実現する路線図操作用の JavaScript API をご用意いたしました。全国路線図の構成といたしましては、リフレット JS を継承して路線 JS というものを作成しました。開発者はこの路線 JS を使用していただければ、裏の仕組みを気にせず路線図への操作も簡単に可能です。リーフレットが分かる方はリーフレットを継承して独自のものを作成することも可能です。また弊社エキスパートウェブサービス API も必要に応じて呼び出していただいて、その結果を路線図上に表示するということも可能になります。続きましてサンプルをご紹介いたします。今まで JavaScript API を用いて、このように路線を色を塗ってみたりであったり、任意の区間を好きな色で塗ってみたりであったりとか、駅にさまざまな写真とかオブジェクトを置くことができたり、現在地から最寄りの駅を探したりであったりとか、経路検索の結果を表示したりであったり、英語版も今作成中です。他の言語も随時追加していきます。ちょっと少し見づらいかもしれないんですけど、ちょっとサンプルコードといたしまして、このように JavaScript を記述していただければ、お見せしたサンプルはすべてコードで実装可能です。それではちょっと実際に動いているところをお見せしたいと思います。その前に全国路線図で Google 検索をしていただくと、トップに今公開しているアルファ版が検索されますので、公開中のアルファ版が見れます。ただアルファ版は全国の路線がシームレスに
見れることを体感していただくバージョンとなっておりますので、申し訳ないのですが、本日ご紹介した機能は含まれておりません。はい、ちょっとデモをします。はい、まずおなじみの日本地図になります。拡大をしていきますと見づらいですかね。各所のいろんな駅が見えるんですけど、どうやって来ますか。まあ、はい。で、まあ、富山は、全国にピンクの枠で囲まれている箇所が何箇所かあるんですけど、これはさらに詳細な路線図がありますという合図になっております。じゃあ、ちょっと富山を落ちます。はい。細かいところが見えます。なんで富山かと申しますと、私の実家が富山になりまして、で、この大学前という駅の前に、駅の前ではないんですが、近くに私の実家があります。すいません、余談でした。で、じゃあちょっと同じ、皆さんおなじみの関東に行きます。関東に行きますと、はい、山手線。細かいところが見えてまいりました。で、この、はい、例えば東京駅とかピンクの薄いもので囲まれているかと思いますが、これは地下でつながっているということを表しています。で、まあ、他にも地下鉄の線の上下関係が実際の何ですか、上下、地理上の上下を指しているような形になっておりまして、ちょっと細かいところをこだわっていたりします。で、まあ、主要駅に関しては駅の形が見えたりですね。はい。で、じゃあ続きまして、ちょっと路線を選択できるように。今タブレットなんですけど、タップをしますと、まあ、その路線が、強調表示というか色が変わるようになっております。で、まあ、ジオジェイソンで書かれています。で、任意に色を変えることができます。まあ、ちょっと中央線赤にしてみたりとか、まあ、拡大していくとどこまでですかね、塩尻まで線が引かれたりします。で、まあ、こういったことも今タップしてるんですけど、後ろから JavaScript の API を叩いていただければこういったことも可能ですし、あと液管をこのように色を変えていくことも可能です。で、他にはですが、サイドメニューというのを設けまして、まあ、デフォルトでというか、オプションで、付くものなんですが、リフレットのというか、まあ、路線 JS のイニシャライザーでオプションをオンにしていただくと、まあ、こういった右上にメニューが出るんですが、まあ、いわゆるよくあるショートカット系の線内であったりとか、まあ、ショートカットが入っているのと、駅で、まあ、駅検索で、いろんなところへ飛べたり、まあ、こんな感じで、今最強線ですかね、はい、色を塗ったりとかをできます。で、ちょっと、はい、デモは最後なんですが、まあ、ユーザーレイヤーと我々が呼んでるんですが、駅に写真とか貼ることができます。裏側の API でこれもできます。で、弊社は高円寺にあるんですけど、そこに街並みの絵を貼ってみたりとかしてます。まあ、これをJSON 形式で保存できるようにもなってるんですけど、まあ、これをそうですね、呼び出し元の
アプリケーションの DB とかに入れていただければまたこの、オブジェクトが復元可能とかとなっております。じゃあすいません、スライドの方を戻ります。でまとめです。地図にはいろいろなものがありますが、路線に特化したものは他にありません。で、全国にシームレスに見れるのもこれだけです。他のウェブサイト、スマホアプリなどにも容易にマッシュアップが可能なものとなっております。で、ベータ版リリース、ベータ版を来年1月にリリースいたします。で、あと3ヶ月でしょうか。まあ、こちらのベータ版は、本日ご紹介させていただきました各種 JavaScript API を使用できるバージョンになっておりますので、まあ、いろいろ見ていただいたり、動かしていただいたり、作っていただいたりしていただければなと思っております。で、また順次多言語バージョン、バス路線図とかも公開していきますので、ぜひ、体験してみてください。で、最後に告知をさせてください。11月21日ですね。弊社11月21日の13時より弊社1階のオープンカフェで、今回もご紹介させていただきました JavaScript API などを触っていただく開発体験会を利用したいと思います。まあ、ハッカソン的なイメージで見ていただければいいと思いますが、どなたでもご参加いただけますので、もしご興味がございましたら私の方までお気軽にお声掛けをいただければと思います。お待ちしております。それでは本日はご清聴ありがとうございました。ありがとうございます。はい、高井さんどうもありがとうございます。鉄分の声掛けとか楽しみたいと思いますけども、質問がございましたら、あ、じゃあ、はい。すみません、素晴らしい質問、ありがとうございます。質問で言いますか、競技という話なんですけれども、この詩の路線図を作るにあたって、他のリーフレットを使ったようなシステムでは通常起こらないような独特 の難しさというのが当然あるんですけど、そういったものを一つよろしければ教えていただけると。独特のもの、そうですね。まあ地図の場合と違ってイラストレーターで描かれてる絵なんですね。で、それを最初ベクターベースでイラストレーターから SVG を出力してそれで動かそうと思ったんですが、いかんせんちょっと SVG のレンダリングが遅くて、重くて、で画像化したっていうところで、で画像化した途端その座標系を取るのが難しくなりまして、でちょっと路線図っていうのはデフォルメがされてるんですね。厳密には日本地図と同じではなくて、やっぱりその駅が少ないところとかそのままの長さで距離で書いてしまうと移動量が大きくなってしまいますので、千葉とか北海道とかちょっと小さめに書いてある。でそれがゆえにちょっと緯度経度とかそういうを使った地図と整合性が取れなくなってまして、ただ駅には座標情報があるのでそれをうまく使ってなんとか地図とマッピングができればいいかなと思っております。そうですね、ちょっと座標系が狂ってしまうっていうのは、はい、大変なことですね。はい、他にはございますか。はい、大丈夫。はい、はい、東京大学伊藤です。大変興味深く拝見しました。今の座標系の話が非常に興味深くて要は分かりやすいように地図を歪ませているんだと思うんですけど、はい、伝統的に路線図そういうの多かったので、なんでやってるのかなっていうのが一つと、そういった場合に拡大縮小した場合に整合性が取れるのかな。例えば全体の地図はこうなんだけど東京エリアだけ拡大したら山手線はまん丸にしたいとか、なんかそういうことが起こったりしないのかなってちょっと興味。そうですね、
まあ、あの均衡になるとおおよその形はあの取れてるんですね。逆に引いた方がそうですね、まあ、千葉のあたりとか北海道が一番わかりやすいですかね。北海道多分もうちょっと大きいですよね、地図的には。でそういったこともあって、あまり路線がないところが割と小さめに書かれてたりします。まあ、ちょっとユーザビリティを考えたときに、やはりちょっとその移動量が少ない方がいいかと思いまして、こういう、思想になっております。他にはございますか。はい、はい、ではこれで今井さんの発表を終わります。どうもありがとうございました。ありがとうございました。ではですね、続きまして、松田さんから、レトロスコープ会議です。準備が次第始めてお願いします。次が最後の発表になりますので、デモの方から出てしまっているんですけど、ちょっとまずちゃんと始めさせてもらいます。はい、レトロスコープバイリーフレットというタイトルで発表させていただきます。松田雄三と申します。よろしくお願いいたします。普段はインディゴ株式会社というところで働いているんですが、今回は、課外活動ということで個人名で参加させていただいております。で、私自身は、まあ、その、まあ、ここにいますけど、インディゴという会社で働いてまして、半年ほど前に、GitHub 上にアカウントを作りまして、ボイスソーシャルな活動みたいなことを始めさせていただきました。で、ここで、まあ、いろんなレポジトリと呼ぶ、まあ、プロジェクトみたいなものを立ててまして、で、まあ、あと GSI 裁判所の、グロスイリエンさんですね、というところにちょっかいかけたり、リフレットさんにちょっかいかけたりということをここ半年ぐらいやってまして、そこで出てきたレトロスコープという成果物も今日ちょっと発表させていただきます。で、手順ですけど、まあ、まずレトロスコープというのは、まあ、ちょっと先ほどご覧いただいたんですけども、何かというところをご紹介させていただきます。で、続いて、まあ、ちょっと変わった開発プロセスでこれ作られてますので、その中身みたいなところを順を追って説明させていただきます。で、最後、まあ、今後の技術動向みたいなところを軽く触れさせていただければと思います。では早速ですが、デモの方をご覧いただければと思います。で、こちらも出てるんですけども、これマウスの位置のところだけがこっちに切り替わるというエフェクトをかけたサービスになります。で、これ背景は、国土地銀さんのウルソ画像の対応を使ってまして、前景のカーソルの周りだけは岩崎さんの、歴史的農業環境閲覧システムの、土地図のタイルサーブを使って、このようなエフェクトをかけて表示するというものになっています。まあ、これ自体はオンラインで公開してますので、どなたでもご覧いただくことができます。あと、これ PC だけではなくて、スマートフォンでもご覧いただけます。というので、まあ、本当にレトロスコープって全くこれだけのものというより、まあ、順位で説明が済んでしまうようなものなんですが、ちょっとこれの中の方を順次説明させていただきます。で、まず URL なんですが、GitHub の、ページズっていう方を使ってまして、こちらの URL で、やってますんで、ご興味ある方はぜひこちらをご覧いただければと思います。
で、レトロスコープどういうふうに出来上がっているかといいますと、基本的に4G のコンポーネントを、いろいろ活用させてもらっています。まず規定になる部分なんですが、リーフレット 0.7.3 を使って、ベースの地図を使って、地図のライブラリとして用いています。で、リーフレットの中でタイルレイヤーを表示するために、リーフレットタイルレイヤーっていうこの、クラスがあるんですけれども、通常はそれを使って、タイル画像、タイルサーバーを、指定することによって、地図を全体表示するっていうのが行われています。で、私はそこでちょっとプラグインを1個作りまして、リーフレットタイルレイヤーに対して、マスクエフェクトをかけるもの、リーフレットタイルレイヤーマスクというプラグインを作りまして、でそれを使って、歴史的農業環境閲覧システムの、タイルを表示するようにしました。でそれを全て束ねている、HTMLJS のような、HTMLJS を、用意しまして、全体を表示するということをしております。ですので、全てが、オープンデータとオープンソースで構成されているというものになります。で一応一通り見ていきますと、ライブラリはリーフレットを使っております。でプラグインとしてリーフレットタイルレイヤーマスクというものを作っておりまして、これ自体は、GitHub でオープンにして公開しております。で、次にタイルもこれもご存知かと思いますが、オープンに公開されているものを使っております。で、歴史的農業環境閲覧システム、こちらもクリエイティブコモンズのオープンライセンスで公開されていますので、今回使用させていただきました。で、全てを束ねている、フロントエンドとなる HTML なんですが、やってることが結構変わってるんで、大変なことをしなきゃいけないんではないかと思うかもしれないんですが、結構簡単です。これがソースコードの全てになってまして、この60行ぐらいの HTML をコピーしてウェブサーバーに貼っていただければ、先ほどのような画面をそのまま作るということができます。で実際、どのタイルサーバーを見るかっていう URL を変更したり、初期表示の移動経路を変えたり、ズームを変えたりという、そのちょこちょこと社員コードだけを加えれば、先ほどのようなビューを作ることができると思います。本当にチュートリアルのハローワールドにちょっと手が入ったぐらいのものを用意していただければ、先ほどのレトロスコープのビューを作ることができるということです。で、まず、ここまでで、レトロスコープとは何かというお話だったんですが、まず地図に関わる皆さんに対しては、こちらのような、4G とオープンデータを応用して、地図比較表現ですね、いろんなものがあるかと思うんですが、に対して新しいものを今回提案させていただきました。ですので、もし今後、オープンな地図タイルを公開していただく際には、ぜひこういうものを使っていただければと思います。あと、特に私からこういうふうに使ってほしいという提案はないんですが、ぜひ、これを応用していろんな発明をしていただきたいと考えております。で続きまして、レトロスコープの開発の経緯についてちょっと説明させていただきます。で、ちょっとこれ先ほど書き換えたんですが、ソーシャルコーディングっていうキーワードが、はまりそうだったんでちょっと入れてみました。で、レトロスコープなんですが、大体こんな手順で作られました。で、まず最初、会社の同僚が Facebook 上でこう地図の比較がなんか流行っているよという話を聞きまして、で、私自身は Facebook アカウントがあったんですが、特に使っていない状態が長く続いていました。で、ちょっとそこで、Facebook 見てみるかというところで、いろいろとやっていたら面白そうだったんで、ちょっとやってみようかということで、参入していました。で、私自身もともと SVG の標準化などやっていた関係で、SVG とかその辺の表現技術はやってましたので、そこでちょっとこんなんができるんじゃないかなというのがアイデアでまずありました。で、それを一応表に出していくために、初めて GitHub のアカウントを作りまして、またレポジトリを作るということをやりました。で、第一弾プロトとして NK クリップ、この辺はちょっと技術的な細かい話になるんで、軽くやっていきますけど、第一弾、第二弾、第三弾という感じで、個人的には面白かったんですが、そういう改善をやっていきまして、で、そこをつどつど Facebook の方で公開していきましたところ、マスコミの方の目に留まりまして、インターネットウォッチで、取り上げられるということがありました。で、ここでちょっといろんな人にこう波及効果がありましたので、ちょっとそれまでの割り子作りっぱなしというところから、ちゃんとプラグインのような形式で再利用できるようにしましょうという形で、最終的にリーフレットタイルレイヤーマスクというプラグインを作るに至りました。
で、最終的に作ったプラグインについては、リーフレットの本体の GitHub アカウントの方にリクエスト投げまして、現在では、プラグインリストの方に、登録していただいているという状況になります。で、まあ、この全体の流れを申しますと、まあ、仕様書を作って、発注を受けている部分というのは、会社の開発スタイルというのがかなりかけ離れたものでやっているのをご覧いただければと思います。まあ、だいぶ趣味的な感じでやってたというところではあるんですが、まあ、最終的に、まあ、公式の方に、リクエスト投げたりとか、まあ、いろんな成果があって、とても、一概発射としてはとても興味深く、面白い体験をすることができました。まあ、ちょっとこの辺にさらっとやっていくんですが、まず第1弾の頃はこんな画面でした。ただ丸く振り抜いてあるだけというところ。でまあ、これでも結構面白いねと言ってくださる方がいたんですが、私自身はちょっとくっきりしてるのがちょっとあまり気にならなかったというのがありまして、即座に第2弾というのを出しました。でまあ、こちらはぼんやりさせた、まあ、どうやってぼんやりさせるかということを結構頑張ってたんですけども、まあ、ここで使ってます CSS マスクっていう技法ですと、まあ、どうしてもこう使えるブラウザが限られてしまうという問題がありまして、まあ、そこでちょっと WebKit でしか動かないというものを公開してました。で、一応、まあ、技術者の意地として、どのブラウザでもちゃんと出るようにしましょうということで、最後に SVG というものを使いまして、で、まあ、こちらは、まあ、すべてのブラウザで使えるようになっているというのが現状になってまして、まあ、こちらの技術を使ってなんとかならないかとやりました。で、まあ、その結果、ID と Firefox でもぼんやりとさせることができました。というのが、開発に至った経緯ですね。で、まあ、この辺までやったところ、こちらが、まあ、実際取り上げられた記事のコピーになります。まあ、ちょっとこの辺まだ Facebook の使い方慣れていなくて、いきなり自分の個人ページが晒されていてびっくりした覚えがあります。で、最終的に、タイルレイヤー、マスクというプラグイン形式に、したものをこのように公開いたしました。で、まあ、この時に、まあ、単純に丸くてぼんやりしたものが出るっていうだけでは、いろいろカスタマイズが効かないので、ちょっと一工夫加えております。まあ、何かというと、どんな画像であってもマスク画像にできるというふうに加工しております。ですので、まあ、デフォルトは丸いぼんやりとしたマスクがかかるんですが、ご自分で何かマスク画像を用意していただければ、それで、くり抜いて、まあ、これが星型のものを用意しているんですが、こういう形で、お好みの画像でマスクをかけることができます。まあ、こちらは実際、リーフレットのブラウインの方に公開されているものです。まあ、こちらの方から辿っていただくというやり方もありますので、ご興味のある方はぜひご覧いただければと思います。一応、開発者向けのまとめというところになるんですが、まあ、ソーシャルコーディング、まあ、結果的にそうなったんですが、なかなか面白い体験ができましたので、皆さんもぜひ、参加していただけるといいんじゃないかと思います。でまず入り口としては、GitHub のアカウントを登録して、まあ僕のジェリーさんのサイトを一応からかけたりっていうのはなかなか面白いし、また藤村さんとか喜ぶんではないかと思います。まあ、あともう一つ重要なのが、いざという時にちゃんと再利用できる形で公開していくというのが重要ではないかと思います。まあ、こういうのが結果的にドロス 4G に対して保険を増していくのではないかと思います。で一つの事例としまして、まあ先ほどのレトロスコープは割と面白くてやっていたっていうところがあるんですが、先月の豪雨被害の時のお話をちょっとさせていただきます。まあ、こちら、午前中の藤村さんのお話にもあったんですが、豪雨被害の全文比較サイトというものを市議員さんが立ち上げました。これ自体オープンソース、GitHub で公開されておりまして、で、Twitter などで拡散していくという形で、情報が広まっておりました。ただ、こちら、すいません、GitHub の方で、まあ、イシューズっていう、まあ、問題があると、こう、中の人が、こう、いろいろとトピックを立ち上げて、なんとかしてくださいというリクエストを上げてくれるんですが、まあ、そこで、一つ、IE ではこのサイトが動かないという問題がレポートされておりました。で、それに対して、私が、まあ、過去の経験を踏まえまして、今度はリーフレット、タイルリーダー、クリップという、プライグインを作りまして、で、それを、チリングの方に取り入れてもらえるようにリクエストを投げました。で、その結果、まあ、ちょっとわかりにくいんですけども、こちらの画面では、リーフレット、タイルエリア、クリップを使ったバージョンの、スクリーンショットが挙げられております。で、これで IE の方の対応が完了したというところで、まあ、災害対応に対して、まあ、間接的にお役に立つかのではないかと考えております。すいません。
で、最後、今後の展望というところをちょっとお話しさせていただきます。まず、レトロスコープ、まあ、どうしてこういうものができるに至ったかというところなんですが、まあ、やはり私自身がもともと SVG マスク、まあ、SVG をやって長くやっていたというのがありまして、まあ、マスクを使えばなんとなくできるんじゃないかなというのが最初からありました。ただ、スペック上こういうことはできるんだけれども、実際ブラウザではできないということがなかなか多いです。まあ、あと特に困ってしまうのが、この特定のブラウザでは動かないっていうパターンです。で、そういうものがで今までなかなか SVG を使って何かしようということをあんまりモチベーションが上がらない状態が続いておりました。で、まあ、そこの転換点となったのが2014年、まあ、今から1年半前ぐらいですね。Windows XP がリタイアしたというのが実は一番大きなインパクトがありまして、でこの結果 IE8 がなくなり、で実は IE8 以降に関しては IE9 ですね、9以降は SVG が標準搭載されていまして、もう実質的にどのブラウザでも SVG が使えるというようになりました。でレトロスコープでは、まあ、この SVG の機能を使いまして、クロスブラウザでのぼんやりとしたビューというものを提供できるようになっています。そして、次のターニングポイントとして私自身が期待していますのが、ちょうど3ヶ月後です、ね、1月12日になります。でこのプレートで何が起こるかといいますと、最新版以外の IE が全てサポートの終了を迎えます。でこうすると今度 IE の9がリタイアするというイベントが起きまして、実は IE 9がリタイアするとベクトルタイプのための基盤技術になっています CORS、クロスオリジンリソースシェアリングという技術があるんですが、これが制限なしで使えるようになります。なのでいよいよベクトルタイプをこう制限なしで使えるようになるという時代がやってくるというところでだいぶ期待をしております。まあ、これサポート状況なんですが、まあ、ほぼオールグリーンの状態が、3ヶ月後以降期待できるようになっています。で、最後になりますが、で私自身は、現在、ベクトルタイプ、地銀のベクトルタイプを使っていろんな、まあ、ショーケースのようなものを作成しております。まあ、例えば左上は、地名のポリゴン、地名のベクトルタイプを使ったボロノイズみたいなものを D3 と組み合わせてやったり、受け上が動いてないんですが、これ本当は川、SVG アニメーションを使って川が流れている表現をアニメーションで表現したものを用意していたりと、あと左下はこれは、地輪の標高タイルですね。これを動的に使って、高さの変化を、表示するようなアプリであったり、まあ、あと D3 と組み合わせて等高線をクライアントで動的に作成したりというと、まあ、なかなかラスターの時代ではできなかったことがどんどんクライアントだけでクライアントとベクトルタイルだけでできるようになってくる、まあ、いろんなパラダイムが変わっていくんじゃないかというところで、なかなか面白い状況になっていると私自身は考えております。で、まあ、こういった作品自体は、GitHub の方で、オープンで公開しておりますので、ぜひこの、フロップキャットと、まあ、自分で言うのもちょっとバカバカしい名前だなと思ってるんですけども、まあ、こちらをフォローしていただければと思います。ご清聴ありがとうございました。はい、松川さんどうもありがとうございます。質問ございますか。はい、面白い技術ありがとうございました。なんかとっても楽しかったです。そもそも地図を比較しようとしたときに国土地理みたいに横に並べたり上下に並べたりすることがあると思うんですけども、でマスクっていうその管理技術を僕らだったというのもあるんですけど、なぜああいう形に発想したのかということをもう少し詳しく聞かせていただけたらなと思います。はい、でまず着想の理由というところなんですが、まあ、私自身は、まあ、地図よりというよりはどっちかというとインターネットの開発者をご自負してまして、なるべく説明もいらず簡単に使ってもらえるものを目指したと思います。でスライダー形式というのは、まあ分かりやすい形式ではあるんですけど、まあ、スライダーとは何かっていうのをちゃんと利用者に理解してもらわないといけないんです。でそこで、まあ、スライダーをなくしてなおかつこう狙ったところをちゃんとぼんやりさせたいっていうところで、まあ、ポインターに追従させるのが、一手減らせるんじゃないかというところで、先ほどのような形に、させていただきました。まあ、その結果こう自分で何か探索しているような疑似体験を、得ましたっていうような意見をいただいたりとか、福祉的な効果が得られなくてよかったっていうのを思っております。ありがとうございます。他の方
よろしいですか。はい、ではどうもありがとうございました。ありがとうございました。これで本日の発表セッションは全て終了となりますので、この後5時から懇親会です。で、懇親会参加、ぜひ皆さん参加してください。まだ申し込んでない人は受付でお願いします。それと、あと今日懇親会参加されずに入っちゃう人は、ここで名刺を入れてタグを持っている方は、この名刺ケース開業いたしますので、受付で返してください。あとは、何か、上だったら、とかありましたら、いいですか。はい、じゃあ、私が挨拶っていう時間になってますけど、特に何か大げさな挨拶をする、わけではなくて、今回、10回目の、コスモジー東京が、今日は通常は2日間のプログラムなんですけど、昨日と一昨日に慈愛総会が、慶応の御嶽山で開かれたこともありまして、今回は1日だけの、開催になりました。それでも私も、今日参加してて、いろんな意味で勉強になる、刺激を受けるあったと思います。これも皆様の、おかげですので、引き続きですね、コスモジーの、世界を、拡大させて、みんな使ってもらえるように、そしてコントリビューションを継続したいと思っていますので、引き続きよろしくお願いします。今日は一日どうもありがとうございました。で、忘れ物ないように、それで懇親会の時にこちら荷物しばらく置いておいても構いませんので、一人だけは置いていただけたらと思います。